皆さんこんにちは。日核研究所の渡辺です。今日はこれから皆さんにダニとアレルギー問題についてお話しいたします。ダニ対策は可能でしょうか。掃除の回数、これ1週間でやりますけど、1週間に何回やるかということと、床便の塵の量、あるいはダニ数との相関が見られないという報告もあります。そうですので、掃除だけではダニ対策は十分でないと考えられます。その原因として、ダニの体長は 0.2 ないし 0.5ミリメートル地上に小さいこと、畳の目や布織り目、カーペットなどに潜り込んでいるで吸引されにくい状態になっていることが考えられます。また換気によって室内空気の抵抗を測っても空気中には水分がありますので、ダニ対策としては十分にはなりません。